スペラローラーコラはですね、シークラス感なんでね、ちょっとうまくいくよ。行きましょう。まあ、どっちかっていうとガチのことよりも攻めていってキルしていきましょう。お友達になった妹さんの。はい、1キル。いや、こんにちは。おるぜあいつ。あそこ動画下手。はい、3キル。待て。普通の声出ちゃって。今のは無理でしたね。はい。9回とかで進めたんで、あとは防衛するだけで勝てるかと思います。9なんでね、あとゆっくり台を食べて防衛していきましょう。はい、バー。こんにちは。これ俺なのに。これ5球目？ 5 球目？まあ余裕ですかね。はい。あ、危ない。一回戻りましょうか。大事にしてる。危ない。危ない。仲間がこうしてくれてありがとう。おめけを。こっち来い、こっち来い。どうせバカだから。倒してくれたね、ありがとう。すいません、暴言が来ましたけどね。下に降りてた。仲間ありがとう。スカイアスラッシャー強いね。ネオの方だとまあファイトセンサーとスーパーショットなかなか気な組み合わせですね。まだ相手が56しか進んでいないので適当にもちろん適当に感じます。こっち来い。こっち来いよ結果ここ待機します。スパラサーが入れてる。さあ、当たんないぞ。下手は下手くそ。あ、9番もやめてー。4。死ねー。死ねー。死ねこれ食べちゃってる。さすがには無理ありましたけど、あと1分ですね。しかもあと1分余裕ですね。飛びます。飛びます。飛びます。ガチョシクショットは強い。あれは強いですね。仲間そこで何をよりちとるだい。仲間が倒してくれましたね。言われたんじゃねえ。はい。スクリーンショットしたくて。死ね全然ないです。本物が直奪ってれば。ガチョコ破れ。破れ。オッケー。遊んでても大丈夫です。あ、仲間ありがとう。これ
ことないよ。あ、しなっちゃった。これ延長戦なんですよ、延長延長でいいんだよ。毎回バリア。あ、もう相手5ミリだな。はい、終わり。勝ちましたね。余裕ですよ。ノックアウトせんの。ノックアウトしようがしまいがどうせ勝ちは勝ちです。さっき6、9で6です。